こんにちは。今日は、新潟二歳ステークス。かけ方は初めて見ますね。三連複でチャレンジです。168と27、3勝は1番。1万いかないぐらいかな。もっといく。今そのぐらいいくと思う。わかんない。1万以上はいくと思う。いよいよスタート。6番が先頭ですね。グランドラインは前には行きませんでした。現在後方2番手というところです。オタルエバーが逃げました。さあ、そして中段のあたりですが、3番手にコムストックロードを置いて、内側から1番が出てきた。1番のセイコス、3番人気はここ安城川田優雅、そして3番のウィンディクシスです。1番がその後ろ、3番のウィンディクシスはここ外からオレンジの帽子サイードが上がっていきます。そしてアライバル、1番人気は馬群の中段あたり、前を伺っていこうというところ。2番のグランドライン後方3番手、それから7番のクラウドマジック、7番が5番かなり後ろの方ですね。という展開になります。これで12頭、さあ花を奪いましたオタルエバーです。6番先頭だ。2番手にはコブストックロードが結局つけています。それから4番の高野フィナーレが内々3番手、そして10番のサイードが4番手に上がってきて、それらを見る形、1番人気のアライバルとクリストフルメールです。さあ、長い新潟の直線に入ってきました。ラストかな。ラストスパート。新馬戦闘用、ここは逃げ切るのか。まだ戦闘です、まだ戦闘。6番が逃げていそう。最後力を振り込む、前を伺ってくる安城川田優雅。さあ、内に寄っていきながら、まだ戦闘だ。ここに200が追加。オタルエバーか、オタルエバーか。内から競ります。8番も出てきた。8番来た。あれ来るんじゃないか。168。勝ったのはセリフォス。最後アライバル伸びてきましたが、2着に入ったかどうかというところ。あれ、これ来たんじゃないか。3着までどうだ。内を救ったセリフォス、ニケネバルが3位を差し切りました。ダイゴと同じ感じ。角は外へというところだったんですが、内を選択した川田優雅とセリフォス。宇田さん、どう振り返りますか。そうですね、まあ、本当セリフォスっていうのはデビュー戦の時もそうだった。本当に行きっぷりがいいところがある馬なんですけれども、我慢させたらきっちり動いて我慢できますし、まあ、今日ね、デビュー戦もね、結構馬込みで競馬してたんで。